こんにちは、ちかです。今日はちょっとね、歩いてきたのでお腹が空きました。お腹が空いた時のガッツ類ランチメニューといえば、お肉の部分から食べたいと思います。なんかね、普通の親子丼よりし、白子って感じで美味しいですよ。コムタムなので、久しぶりにコムタム食べに行きたいと思います。以前ね、フーコックいる時にコムタム屋さんの紹介したと思うんですが、今回はね、別に私の行きつけとかじゃなくって、ただね、通りすがりのコムタム屋さんに行きたいと思います。さっきね、ちょっと通った時にあったお店で、いろんなおかずがね、並んでいるので、今回は複数のね、おかず選んでがっつりね、コムタムランチセットを楽しみたいと思います。ということで、今回はホーチミンのコムタム屋さんで、ローカルベトナム家庭料理のランチをお腹いっぱい食べたいと思います。では早速行きましょう。はい、今回行くお店ね、ここにしました。おかずがね、いっぱい並んでるので、ここにしました。はい、いろんなね、おかずが並んでいます。上の方はね、お豆腐とかね、ここはね、豚の炭火焼き、油炸物ね、油炸物。いや、あんない那个，没合格。ăn ở đây。dạ ăn đây。một dĩa cơm thôi。dạ một cơm。một cơm thôi。cơm này cơm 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 này quá。いやいや、いや、もこん。本日のね、コムタム到着しました。全部でね、1,2,3,4,5,6 品ね、頼みました。まずね、これベトナム風卵焼き、そしてこれがゴーヤの肉詰めスープ、これが牛肉の炒め物、これが鶏肉の煮物、これが豚の角煮、これがエビの煮物、あとはね、お野菜です。はい、こんな感じ。はい、美味しそうですね、色とりどり。はい、ではコムタムいただきます。まずね、ゴーヤの肉詰めスープです。これね、定番ですね。こんな感じ、すっごいごっついですね、これ。このね、ひき肉の出汁がね、すごい効いてて美味しい。このね、ゴーヤの苦味とパクチーのね、独特な風味がね、広がって、すごくね、ベトナムらしいスープです。美味しい。中のね、肉団子がすごいね、ふわふわ、多分ね、豆腐が配合されてるのかな、すごい柔らかくてね、ふわふわです。熱いね、スープなんですけど、このね、絶妙な苦さが、こういうね、熱いところにはね、ぴったりですね。はい、ではね、牛肉の炒め物食べたいと思います。普段ね、あんまり牛肉食べないので珍しいかなと思います。はい、きゅうりとかもね、入ってます。きゅうりってね、意外と炒めると美味しいですよね。きゅうりとかトマト、玉ねぎが入ってるかな。あとちょっとね、パイナップルとかも入ってますね。なんか夏野菜炒めって感じです。じゃあお肉とね、お野菜と一緒にいただきます。美味しい、めっちゃ。期待してなかったんですが、すっごい美味しい。なんかね、中華料理にね、ありそうな味ですね。このきゅうりのね、炒めたやつもすっごいね、シャキシャキになってて美味しいです。牛肉はね、このご飯とすごく合います。そして鶏肉の煮物ですね。結構大きいですね。骨付きなので、すごいね、肉肉しさがあります。
ね、煮込まれてて、すっごいホロホロ。生姜が効いててね、すごいね、おいしいよ。はい、ではちょろっと豚の角煮ですね。しっかりね、火が通った煮卵も一緒についてます。皮まで一緒についてくるのがベトナムスタイルですね。いろんなね、豚の角煮もご飯めっちゃ進むと思うんですけど、ベトナムのね、豚の角煮の方が甘さが抑えめでしょっぱい感じなんでね、すごいご飯進みます。煮卵、これもすごいね、色つくぐらい煮込んであります。卵もね、黄身の方までしっかりね、味が染み込んでて、めっちゃご飯が進んで美味しいです。そしてね、このキッコーマンの入れ物に入ってるね、このヌックちゃんもね、ちょっとかけて食べたいと思います。キュウリとね、ヌックマンはめちゃめちゃ相性抜群です。そしてベトナム風卵焼き、すっごいふわふわですね。プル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 。春雨入りのミートローフっていう感じですね。あの卵焼きって言っても、この上の方にね、ちょっと卵が曲がっているだけなので、まあどっちかっていうとハンバーグとかミートローフに近いのかなというふうに思います。そしてね、最後にね、このエビの煮付け食べたいと思います。これね、実は一緒にこのね、豚の脂の部分をね、一緒に煮込んであるので、ちょっとね、その豚の出汁がね、効いたエビの煮込みになっているみたいです。あの、いい意味でめっちゃ脂ぎっしょです。多分このね、豚の皮とか脂と一緒に煮込んであるので、それのね、脂が染み出て風味がね、すごい加わって、ただのね、エビの煮込みじゃないので、すごくエビエビしくはない、ちょっと肉肉しいエビの煮物ですね。味付けのおかずばかりなので、ね、お腹空いてる時にはめっちゃおすすめです。これこんな感じでちょっとね、ヌックマムとかにつけながらね、食べたりするみたいですね。スープの中に入っているとさっぱりした感じなんですけど、これにつけて食べるとすごいね、おかず感が増します。今日はね、エビ以外は全部ね、お肉のメニューにしたんですが、トムタム屋さんね、お魚とかもいっぱいあるので、お魚好きな人はね、お魚系選ぶといいかなと思います。ただ癖のあるというか、ちょっとね、臭いお魚、川魚使ったもの多いんでね、あんまりお魚得意のない人はお肉選んだ方が無難かなと思います。私がこうやってローカルの料理食べてると、お腹壊しませんかとかよく言われるんですけど、まあ一応お店選んでいて、ここもね、今ね10時くらいなんですけど、すごいひっきりなしにお客さん来ていて、あの、ここおかずが余る感じのお店じゃないところを選ぶようにしています。人気店はあのおかずの余り物とかがないので、長時間放置していないので、お腹壊すことはないですね。もしね、お昼時とかご飯の時間を外してしまったら、あんまりね、ローカルのお店食べない方がいいかもしれないですね。このね、エビの煮物かなと思います。これね、他のね、コムタム屋さんであんまりね、食べたことね、ない味だったので、これをナンバーワンにしました。エビってちょっと味気ないね、おかずが多いんですけど、なんかこれはね、すごいね、がっつりしてて、ご飯に合うメニューだなというふうに思いました。エビを一回ね、
揚げてあるのもポイントかもしれないです。まあでも、ゴムタマ屋さんで絶対に外さないのは、このね、豚の角煮と鶏の煮物だと思います。これがめちゃめちゃまずいゴムタマ屋さんっていうのはね、あんまりないです。最初はね、抵抗あったんですが、このね、牛肉の注意さんが硬くて、噛み噛みするね、牛肉もまあ美味しいなって思い始めました。最後ね、この鶏肉、いつも思うんですけど、やっぱりね、鶏肉は日本よりベトナムの方がね、まあ、プリプリで目厚でね、美味しいと思うので、なんかただのね、フライドチキン屋さんとかでもね、チキン美味しいので、ベトナム来たらチキンね、1個は食べてみてください。ということで、お腹いっぱい、ごちそうさまでした。はい、ということで今回はホーチミンのコムタム屋さんでいろんなおかずのコムタムランチセットを食べてみました。コムタムは本当にボリュームのあるお料理なので、お腹空いている時にはね、ぴったりのメニューだなと改めて思いました。プーコックに比べるとホーチミンはね、本当にコムタム屋さんの数が半端なくって、いろんなところにどこでもあるって感じです。なので一つ一つのね、お店の味のクオリティがね、プーコックに比べるとね、高いなと思います。適当に入ってもね、あんまり外さないお店が多いです。なので、まあ歩いている時にね、人気そうなコムタム屋さん見つけたらね、ぜひ入ってみてください。ベトナムの家庭料理の味とかね、ローカル食堂の雰囲気を味わえるので、ちょっと楽しいかなと思います。お店選びのポイントとしては、こんなここのね、お店みたいにちょっと客がね、ひっきりなしに入る感じで、まあね、おかずが余ってないような、そういう人気のね、お店だとおかず腐っていたりすることもないので、安心かなと思います。ということで、ホーチミンのコムタム屋さん美味しそうだな、食べてみたいなと思った方は、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた、バイバイ。